こんばんは、アルディです。ご覧いただいたように、今回心血を注いだ3連マシーンが見事に散りました。結構自信があったマシーンだったんですが、机上の空論、その一言に尽きると思います。やはりミニ四駆というものは走らせてなんぼということを思い知らされました。それで今回はこの三連マシンを一旦白紙に戻して、目の覚めるようなねマシンを作っていきたいと思います。夜中だろうが明け方だろうが、時間があればとにかく走らせる、作って走らせて、作って走らせて、トライアンドエラーの中から研ぎ澄まされたマシンを一から作りたいと思います。はい、落ち込んでいます。今回は K ホビーさんの常設コースの方で走らせたんですが、以前動画内でお伝えした通り、私の師匠ことタッチンさんが K ホビーにはいます。今回ね、2時間ほど走らせてる中で、あれよこれよとアドバイスをもらってたんですが、まあ残念ながら私のマシンはきちんと走ることはなかったんですが、以前紹介したK ホビーさんで作っているオリジナルのスターターパック、これのね、このマシンの走りがしびれるほど良かったんです。 MA シャーシのフェスタジョームと AR シャーシのエアロサンダーショット、どうでしょう。この2台の走り素晴らしくないでしょうか。フェスタジョールの方はフロントとリアのダブルブレーキ、フロントリアでブレーキをするというセッティング、これはね、このパックの中にこういった正し書きも入っているということで、ものすごくこう親切な設計になってます。そしてエアロサンダーショットの方はリアだけのブレーキでセッティングが組まれています。フロントはね、フロントアンダーガード、やっぱね、こう何度見ても素晴らしい。まあね、このパックそのままで大会で優勝できるとか、まあそういったことではないんですが、先週行われた K ホビーさんの大会ではこのフェスタジョーヌが見事予選を通過して決勝トーナメントへ進出するという快挙を果たしています。ですので、これからミニ四駆を始められた方がこれを購入してその場で作って、その場でもし大会があったとしてもそこそこやれてしまうというマシンなんですね。K ホビーのスターターパックは化け物か。
みたいだね。そんなパックになっています。そしてまあ何よりね、お値段も普通のバラで買うよりも安くなってるってことが、こうメーカーではなくて、こう町の模型屋さんが出すパックなのに、とっても頑張っているところ、とても頑張っているなと思いました。そしてこのスターターパックの走りに見せられて、最後にね、僕の師匠の走りもちょっとこう撮影させてもらったんですが、ほら、やっぱ早いですね。こういうね、走りができるような3連のマシンを一から組んでいきたいと思いますので、少しお時間をください。はい、へこんでます。今回もご視聴いただきありがとうございました。